はい、こんにちは。ここは JR 鶴見線の安全駅です。先ほど新芝浦駅からタクシーに乗って旧浜安全の方までいろいろと見て回ってきましたが、またここから先も鶴見線で一駅乗って武蔵白石駅、もしくはもう一駅乗りまして大川駅まで移動するということになります。どちら行きの列車が来るのか、ちょっと駅のホーム上には発車の案内がないのでね、時刻表で確かめるしかないんですけれども、まあ、来るまでガチャポンみたいな感覚で待っていればいいのかなというふうにも思っております。一つ手前の浅野駅を列車が出発したところではないでしょうか。安全駅の踏切はちょっと優しいんですね。このような感じ、あっちの踏切はもっとずいぶん前から鳴ってたのにね、こっちの踏切が鳴るのは時間ギリギリでしたから、もうこれが鳴ってしまいますとここを渡ることはできません。やってきた列車を見ると、どこ行きかな。鶴見線の行き先にはですね、扇町とそれから大川海芝浦と基本的には3種類あるわけですが、ダメだ、扇町と書いてあるな。まあいいか、しょうがない、これに乗って武蔵白石まで行くことにしましょう。うわ、すごいな、このこんな階段のこんなところに来るの。ちょ、足でやったらよくないですかね。安全の駅から40秒ぐらいしか乗っていなかったかと思います。武蔵白石の駅に到着です。この駅もまた工場がたくさんあるところですから、お客さんがこれから帰ろうということで鶴見方面にずらりと並んでおられます。向こうに日本中将と中蔵というのがありまして、あそこにその専用の踏切があります。ご覧いただくと分かりますが、あそこに、ね、人が立っておりまして、あれはなんか人で操作するやつなんですよね、確かね。だからあれは踏切っていつもバーみたいなのがないのかな。もうつまり日本鋳造に行く人専用の踏切ということになっておりますので、特に閉めるとかそういうことはないみたいですよね。多分あそこを通る人が今列車が来てるから通っちゃダメですよとか、そういう風に言うスタイルなのかなと思います。ここもまた3両編成の列車がやってきました。多分大川駅から来た列車だと思われますが、詳しいことはちょっと分かりません。ごめんなさい、大川から来た列車ではないや、それは私の完全な間違いでした。この列車はもう全て扇町から来ている列車です。なんでこのような間違いがただいま発生したのかというのは、ちゃんとした理由があります。武蔵白石の一つお隣は浜川崎ということになっておりますが、この表記は正しくありません。本当は武蔵白石から先へ分岐をいたしまして、浜川崎が一つ、そしてもう一つの行き先が大川、大きな川と書いて大川と、ここで二つに分岐して書かなければならないことになっております。鶴見線の路線図の形はそうなっているのです。ちなみにこの武蔵白石もまたここの地でですね、活躍した白石なんとかという人の名前をそのまま取ったんだそうでして、もうそんなのばっかりなんですね。いちいち紹介するのがバカバカしいぐらいです。あとはですね、この通路なんですけど、これをこう行きますね。あの奥にトイレあるんですよ。すごい古そうなトイレ、男性用小便器ですよね。これはまあ映しても大丈夫かなと思いますけれど、ちゃんと水洗トイレなんだろうと思いますけどね。ボタンついてるでしょ、ついてるから、まあ、こういうところですから汲み取り式ではないんですけれども、相当レトロなトイレですよね。ああいうところでもちゃんと JR の人のね、お掃除の人なんかが入っていて掃除したりしてるわけですから、まあ、立派なもんだなと思います。この駅舎もまた五多分に漏れずっていうかね、今までの例に漏れず、木造の駅舎ということになっているようです。当駅武蔵白石駅からは大川方面への大川支線が分岐をしていることになっておりますが、見ますと安全で分岐をしていることになっております。本当はこれ正しくなくてですね、路線はここでこのように分岐をしているはずなんですね。こうなんですよ。なのにこのようにして分岐が描かれて、これおかしいわけですね。実はこれは路線図の描き方とそれから実態が全く合っていない非常に珍しい例です。これは本当は良くないはずなんですけれども、安全駅から大川駅に行くときには、武蔵白石の駅を経由して大川へ行っているという運賃計算がなされております。しかし実際には経由しておりません。だからそういうときは安全から直接大川に行く分に運賃を、言ってる意味分かりますけど、ちょっと分かりにくかったかなと思いますので、もう一回説明しましょうか。
安全があって、ここに武蔵白石の駅があって、こっちに大川駅があるんです。まあ大川はここだとするじゃないですか。でその列車はもともと昔は確かに安全から武蔵白石に来て、そしてここから先線路がこのように分岐してこっちへ行っていたのですが、で線路の形が変わってしまいまして、武蔵白石を列車が経由しないということになりました。ギリギリのところも、まあ、後で見に行きますけど、ギリギリですね、安全駅から来た鶴見線が武蔵白石駅をかすめて経由しないで、停車もしないで通過して、そしてここの大川駅に行くということになるんですね。だから武蔵白石駅を全ての大川駅の列車が通過しているんですよ。湘南新宿ラインで、ね、浦和駅にホームがないから通過してるみたいなのありましたけど、もうまさにそういうことですよね。だからこの路線図はその間違いを避けるために、武蔵白石駅を全ての列車が通過するんだったら、もう安全から直接分岐していることにすりゃいいじゃないということで、このような分け方がされているというわけです。なおこの白石の駅舎ですけれども、駅本屋第1号と書いてありますが、昭和5年に建てられた駅舎、つまり鶴見線の開業からずっとこのままのスタイルで続いているというところです。この辺はね、空襲とか絶対受けたと思うんですけど、鶴見線とか無事だったんですね。なんか全般的にそういう被害を受けたみたいな話は聞かないんですけど、あ、白石もなんかちょっと綺麗になった壁が、まあ壁が綺麗になっても駅舎自体は取り壊されていないようですからね。昭和の駅なんかこの間もうねすっかり変わっちゃってましたよ。いけないいけない、鶴見線ではね、うっかりその駅名を読み上げてしまいます。わけわからない駅名ばっかりですからね。昭和駅なんて言われてもわかんないし、まあ昭和っていう駅があるんですよ。もともと昭和電工があるから、その目の前にあるということで昭和駅なんですけどね。そういうところばっかりですね、本当にどうしようもないやろな。あと武蔵白石のこの踏切、日本鋳造専用の踏切がこれですけど、関係者以外立ち入り禁止ということになっておりまして、工場の中をちょっとズームアップで撮影するのは、ここは禁止とは書いていないけれど問題があると思いますね。あんまりしっかりとは工場の中が映るように撮らない方がいいかと思いますけれど、まあ、大体こんな感じですよね。あそこにね、こう今警備員さんは入っていないようですが、あそこに棒が渡されておりまして、でそしてそこを警備員さんがたまにこう行ってね、通っていいですよとかやるのかなと思います。なかなか不思議なところですよね。あ、でもただいまの時間はね、閉鎖してるみたい。あら、もう夜8時になったの？いや、まだなってないけど、もう閉鎖したんですね。まあ別にいいや、私はどうせここに用ないから。そういう方はこっちから回っていってくださいねということになっております。これ見てください、これね、動かない証拠なんですけど、武蔵白石の駅から大川方面のね、至る大川って書いてあるでしょ、武蔵白石駅から大川方面の線路がこれは分岐していることになっている。昔通りの路線図、本来の描くべき路線図を描いております。ただ JR はこの大川から線路が分岐していることにしておりまして、で実際の線路はここからこれをギリギリ重ねてこう行ってるんですね。まあ、JR が嘘ついてるというわけでもないでしょう、この大川駅に関しては。まあ、実態と合わなくなってしまったし、案内の効率性を重視してと、全然問題のあることだとは思いません。なんか改札を出場し忘れてたような気がする。そうだった、危なかったな。これ忘れると後でめんどくさいですからね、各駅各駅でちゃんと降りるということをやっておりますと大変なものです。でその惜しくも武蔵白石駅に停車することができない大川支線とはどこを通っているのかというと、なかなか面白いことですね。これなんですよ。これね、ここに線路あるでしょ。ほんとギリギリですよね。もうちょっとこっちにあればとか、ここにホームを作ってあげればとか、なんかいろいろ考えようもあったとは思うんですけれども、この奥のあたりにずっと入り込んでいく、これが多分専用線じゃなくて、これが JR のですね、あれなんですよね、鶴見線のはずですので、まあ、確かにこれだったら武蔵白石駅を通っているというふうに路線が、ね、描かれるっていうか、なんていうんですか、武蔵白石駅を通って運賃が計算されるっていうのは、まあ適切なことではありますよね。なお大川の駅はですね、列車の本数が極めて均少でして、でまた武蔵白石から別に列車が出てるわけでもないんですけれども、なかなか面白いことになっております。大川駅への道順なんてこんな風に書いてあってね、普通違う駅への道順がここで、しかも同じ路線の駅なのにね、道順が示されるかと思うんですけれども、徒歩で約15分ですという風に書いてありますが、実際には10分ほどで行けるようです。私大川の駅は行ったことはないんですけど、ここからこうまっすぐ行って右へ行くと大川駅がありますよと。日中は大川駅を発着する列車が全くありませんので、もし大川方面に用事がある人は、日中は歩いて行ってくださいねというところが案に書かれているというわけです。この時間であれば多分大川に行く列車もあると思うんですけどね。ちなみにこのようにですね、京浜バスかな、これ臨港バス、全然違うな。そのバスもこの辺りは割と本数がありまして、そのバスに乗って鶴見線の少ない本数を補おうという作戦もいいかと思われます。あ、惜しいなぁ。ちょっとここからでもいいか。惜しくも武蔵白石駅に停車できない大川から来た大川支線の普通列車がやってきましたので、ちょっとここからですね、そのホームのギリギリ脇をかすめていく様子をご覧に入れたいと思います。あそこあれか、列車が通過するときはなんだっけ、日本鋳造か、そこの警報器が鳴るんですね。いやー、さっきのあそこを通過していく様を映したかったけど、面白いなこれも。なかなかこのようなわけで、全ての列車が当駅武蔵白石駅を通過するという扱いです。
いいね。あーなるほどね。あとでもう一回大川から列車に乗ってみたいもんですけどね。調べてみたらですね、35分後に大川を出て安全方面まで戻る列車がどうもあるらしいので、じゃあそれで行くことにしたいと思います。ちなみにそれが大川駅の最終列車ということになるそうです。じゃあ武蔵白石駅のご紹介はこの辺までにさせていただきましょうかね。ここから先は大川支線のご紹介となりますから、まあ、こんなところでいいかと思います。じゃあどうもご視聴ありがとうございます。